pH 調整剤を車エビの食べ方ということで、今日は車エビの、茹で方と、あとねお刺身の作り方を紹介しようかと思いますと。車エビってね、この大きさごとに分けて売られている場合が多いんですけれど、一応大きさごとに呼び名がありまして、小さい順にね、さい巻き、巻きで車、大車なんて呼ばれてますかね。でさい巻きっていうとこれよりね一回り小さいぐらいのサイズで、この辺はね、巻きエビだとかで、この辺は車って呼ぶ場合が多いですかね。これよりも一回りね大きいサイズのエビが、大車と呼ばれるようなサイズですかね。で車エビってね、基本的には生きたまま流通するんですけれど、それにはね理由がありまして、こっちがね、半日ほど前に茹でたエビなんですけれど、これねちょっと半生ぐらいに茹でたんですよ。でエビってね、揚がるとこのねアミノ酸がどんどん分解して、このメラニンっていうね黒く変色してくるんですよ。黒い見た目が非常に悪いということで、なので基本的には生きたまま流通しますと。だからこれもね、揚がって2、3時間経つとどんどんね、この辺だとか頭だとかが黒く変色してっちゃうんですよ。なので基本的には生きたまま流通しますと。でこれ半生程度に茹でるとこう黒く変わっちゃうんですけれど、しっかりね火を通せば黒くは変わらないので、今日はねその辺を紹介しようかと思いますと。はい、そうしたらまずは、車エビを茹でていきますと。エビを茹でていくんですけれど、まずねエビを茹でる時のポイントはこのね黒くならないようにしっかりと火を入れることと。とはいえ火を入れすぎるとパサパサのね食感になってしまうので、その辺のね、塩梅がなかなか難しいですよと。あとはね、エビを茹でる際のポイントはこれね、エビをどういう形に仕上げたいかによってこの串の打ち方を変えてくださいと。だからエビをまっすぐ茹でたければね、こういった感じで串を打てばいいですし、こう角地に仕上げたければ、こうやってね丸めて、でここにねこう串を打って茹でれば仕上がりが丸くなりますしと。ただこの辺はね好みで形を決めて串を打ってください。でこれね、エビをこの角地に茹でる場合は、角地に茹でるとエビをね開くことができないので、あらかじめね、背わたを取っておきますと。背わたっていうのはこのねエビの背中にエビの腸が入ってるんですけれど、こうやってねエビを畳むとここの関節に隙間ができるんで、関節の隙間に串を打ってこうやってね引っ張るとこういった感じでねエビの腸が抜けるので、こいつをね先に、引っ張り出して、それから串を打つといった形ですね。でこの背わたってね取る作業結構面倒なんですけれど、結構この背わたに砂が入ってたりだとか、あとこのアレルギーの原因物質が入ってたりするんで、この背わたはねきれいに掃除してから、茹でてくださいといった形ですかね。このエビは若干ね弱りかけてるんでおとなしいんですけれど、元気なエビだとこう持ったりした時にねビクビク暴れるので、それがね結構怖いじゃないですか。ちょっと怖くて触れないなんて場合は、氷水を用意して、で車エビをね、このまま5分ぐらい氷水につけておくと、このね仮死状態になるというか、この車エビ自体が暖かい海にいるエビなので、
これ冷たいところに入れておくとだいぶね弱って暴れなくなるので、エビが動くのが怖いという方はこういった感じでね、つけたまましばらく置いて弱らせてから串を打ってくださいと。あとね、時間をね置いて食べる場合はこの黒変をね防ぐためにしっかり火を入れたいんですけれど、茹でてからすぐ食べる場合でしたら、半生程度にね茹でてもいいのかなとは思いますんで、だからその辺もねこのどの状態で食べるかを考慮して料理すればいいんじゃないかなと。でここからねエビ茹でていくんですけれど、エビ茹でる際はね、お塩2つかみぐらいね入れて、あとは、こちら酒っすね、お酒を香り付け程度に加えて、そこにエビを入れて茹でていきますと。ちょっとこれね今回鍋が小さいんですけれど、本当ならねもう一回り大きい鍋で、たっぷりめのお湯で茹でた方が、このね茹で上がりが分かりやすいですかね。こうお湯に入れると綺麗にね赤くなるんですけれど、しばらくこの状態で置いておきますと。でこの際ね火は強火で茹でてくださいと。これ沸騰してそのまま置いておくとこうやってね最初沈んでたエビが浮いてくるんですよ。でこの浮いてきてからだいたいね20秒ぐらいですかね、20秒ぐらい置いてそっからざるにあげるとだいたいねちょうどいい茹で加減になっているはずですんで、この状態から、20秒ほど置いて、でそれからざるにあげてくださいと。この時にね氷水に落とす方もいるとは思うんですけれど、僕はねこれねエビはね氷水に落とさずにそのままざるにあげた方が、香りだとかね味が抜けずに美味しく仕上がる気がするので、この辺はね自分の食べたいように茹でてくださいと。ここから冷ましていくんですけれど、これねつの字に茹でる場合はもうこの段階でね串を抜いてしまって大丈夫ですと。でまっすぐね茹でたい場合はこの熱い段階でね串を抜くとこのエビがねこのエビの繊維に引っ張られてどんどん丸まっていってしまうんですけれど、つの字ならこれ以上丸まっても特に問題はないので、この段階でね串外してしまいますと。これ逆にね冷ますと、多少ね身がこう縮むので串が抜きづらくなるんで、このつの字型に茹でる場合なら熱いうちにね抜いてしまって、このまま冷ましてあとは殻を剥いて食べると。エビのね味をそのまま楽しむならこれを殻剥いて食べればいいですし、もしここにね味を加えたいなって思ったらこの後、薄めにね味付けをしただしにつけてもいいですしと。つの字に茹でる場合はこういった形なんですけれども、まっすぐ茹でる場合は僕の場合はねちょっと茹で方を変えていまして、このね塩とお酒を加えるところは一緒なんですけれど、これエビって基本的にねこの頭付近このエビ味噌のところが一番ね火を通したい部分ではあるじゃないですか。こっちのね身の方は比較的ね早く火が通るので、ただまっすぐ茹でるときはね先にね頭だけ茹で始めて頭に火が入ってから、こっちのね胴体の方を茹で始めると。この状態でだいたい3、40秒ぐらいですかね、このエビ味噌の入ってる部分に火を入れて、そこからね、この尻尾の方も湯につけて茹で上げると。そうだからこんな感じでね、8割9割方この頭に火が入ってから尻尾をお湯に落として
全体に火を入れていくと。でこれもね、茹で上がりはつの字型と一緒で、火が入ると一瞬ね、このエビがぷかっと浮いてくるので、そのタイミングでね、お湯からあげると。エビが浮いてきたら、あとは火からあげるだけと。エビのね、剥き方なんですけれど、これね、僕の場合はね、まずはこの頭のね、この兜の部分を外しますと。でこれはね、くちばしと角を持ってこのままね、角を上に上げればこの兜が外れるので、先にこれを外しますと。でこの後に尻尾をね残す場合はそのままでいいんですけど、僕はねだいたい尻尾取ってしまうので、先にねこうやって尻尾を外して、この尖ってる角の部分あるじゃないですか、尻尾のここの殻はこうやってね反対側に折り曲げるとこんな感じで、この尻尾の殻が簡単に外れるので、だから兜と尻尾とこの尻尾の一番先端の殻、これを外してから、ここの殻を剥きますと。兜と尻尾と、この胴体の殻とが剥き終わった後に、最後にこのね足を、こういった形で外しますと。そうするとこうやって全体がきれいに剥けますんで、ちなみにね、エビってねだいたいここまでしか残ってないんですけど、生きてるエビを茹でるとここのね頭の関節の身まできれいに残ると。ただ普通のエビより生きてるエビだと一回り大きくね身を残すことができると。であとね、開くならこう真ん中に包丁入れて開けばいいですしと。茹でてもこういった白くならない透明なプリプリのエビってあるじゃないですか。あれはね、エビにpH調整剤を加えていて、そのpH調整剤っていうのを加えると身の水分がね抜けなくなるんですよ。なので火を入れてもプリッとした食感になるんですけれど、エビっていうのはね基本的にはねプリプリはしてるんですけれど、この火を入れた時のこのミシっていう食感が僕は美味しいと思っているので、だからプリプリのエビっていうのはね、好みは人それぞれなので何とも言えないんですが、若干ね人工的な感じがするかなとは思いますかね。黒くなる話の続きなんですけれど、ボタンエビ系のエビっていうのはね基本的にはあまり黒くならないんですけれど、タイガー系のエビでね上がってるのに黒くならないエビというのは、酸化防止剤が添加されている場合がほとんどで、茹でてもなんか生っぽいというか不自然にプリプリな食感のエビだとか、あと死んでるのに黒くなってないエビなんていうのは成分表示を見ると添加物がね結構何種類か入っていたりするので、美味しいっちゃ美味しいんですけれども、その辺はね多少は選んで食べてもいいのかなって気はしますかね。はい、ということで、まずはエビの茹で方でしたと。で、続いてね車エビのお刺身食っていくんですけれど、お刺身はね扱いは一緒っすよね。これも暴れるのが怖かったら氷水に入れて
締めてから扱えばいいですし、生で平気な方はね、もうそのまま頭を折って、でこの時にね、この背わたをね、ここに背わたがあるんですけど、この背わたを一緒にこう引き抜いて、あとは殻むいて食べるだけと。これね、もうこっから先はね、見せ方の問題なので好みでいいんですけれど、例えばね、この尻尾の一番最後の一関節はこうやって剥かずに残して、お刺身にしてもいいですし、これね、沸いたお湯にこうさっとくぐらせて、でこの表面のね赤を出してから、それからね殻を剥いて、お刺身にしてもいいですしと。ただこの辺はね、その出来上がりをどう見せたいかによりますよね。で例えばね、こっちはこの最後の一関節を残してるんですけれど、別にねこの最後の一関節を剥いてしまってもいいですし、あとはこの尻尾もね、残してもいいですし、取ってもいいですしと。剥く工程は一緒なんですけれど、最後の一関節だけ残して、このね尻尾のこの殻の部分だけこういった感じでね火に落として色を出してもいいですしと。このね赤が綺麗なんで赤を出してもいいですし、あとはね、これ生は生でこの車エビの尻尾ってこういう虹色をしてて綺麗なんで、この色を生かしてもいいですしと。これ茹でずにこのね表面だけ、こういった感じでね火で炙って、で氷水に落として、殻を剥いてもいいですしと。こんな感じですかね。でこっちは氷に取ってるんですけど、こっちは氷水に取ってないじゃないですか。でね、エビの身ってね、比較的アクが強いので、10秒ぐらいはねこの氷水にさらした方がアクが抜けて美味しく食べられますかね。で神経が生きてるとこうやってねピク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 身がね動くんですけれど、このね残った頭は茹でてもいいですし揚げてもいいですしと、好みでお召し上がりくださいと。で盛り付け方もね、これね背わた抜けてるんで、そのままねこうやって切って盛ってもいいですし、こんな感じでねお腹から開いて、でねこのね赤を見せるように盛り付けてもいいですし、これね背中から開いて、ここでねこう身を巻き込むようにして尻尾を見せてもいいですしと。で尻尾の形をね整えたければ、ここでね尻尾の先端切り落として、でこのねトゲも
外して、ここでねお腹から開いて、でさっきとね、同じように巻き込んで、尻尾を見せてもいいですし、この辺は好みで盛り付けてくださいと。車エビのお刺身以上でございますと。はい、ということでね、今日は、車エビの食べ方ご紹介いたしましたと。はい、以上です。